待たせて悪かったな。ちょっくら下調べに手間取ってよ。構わんさ。君の神城への潜入計画には私も期待するところ大だからな。私はなぜ呼ばれたんですか？突然呼んで悪いな、神城優子さん。電脳探偵のコネクトジャンプ、俺のハッキング、そしてオタクのコネ。この計画はその3つが合わさって初めて実現できるんだ。コネクトジャンプ？ああ、あんたは知らなかったか。おい、説明してやれよ。反電脳体、そんなことが現実に起こり得るなんて。なるほど。でも納得しました。それで時々不思議な移動をしてたんですね。エデン症候群、あなたも？いえ、何でもありません。話を遮ってすみませんでした。続けてください。じゃあ作戦の本筋を説明するぜ。今回の侵入プランのゴールは神城のアバロンサーバにある機密情報データベースのさらに奥にあるトップシークレットエリア、通称秘密の部屋だ。秘密の部屋？つまり神城の最高機密エリアってこと。言い換えれば歴代 CEO、 今は岸辺の個人フォルダさ。聞けば京子さんたちは以前神城の機密情報データベースまではダイブしたそうじゃねえか。まったくそこらのハッカーチームより恐ろしい探偵事務所だぜ、ここは。素直に賛辞は受け取っておこう。しかしあの時の成果は結局空振りに終わってね。なるほど。それでさらにその奥のエリアに目をつけたというわけか。そういうこった。コネクトジャンプを使えば機密情報データベースまでの侵入は可能だ。まず神城のコネを使って特別招待枠として俺たちを神城本社の体験会に招き入れてくれ。神城の CEO 岸辺理恵が言ってただろ。エデンの大規模アップデートの体験会だよ。オタクにはその会場の端末から機密情報データベースへ侵入してもらう。侵入したら機密情報データベースの招待 URL を俺に転送してくれ。そうすれば俺も侵入することができる。そこから秘密の部屋に潜入するというわけだな。ああ、そこに保管してある情報さえ手に入れればスエドウの思惑も神城の謎も全部解けるはずなんだ。でもってオタクにはもう一丁骨を使ってもらいてえ。秘密の部屋に入るためのパスコードは毎日変更されてるらしくてな。パスコードを知っているのは CEO の岸辺だけ。岸辺に近づけるのはオタクだけなんだ。私にパスコードを盗み出せって言うんですね。そういうこった。最高機密エリアに入ったら京子さんと通信できるようにセキュリティを解除しておく。京子さんを経由して俺たちにパスコードを教えてくれ。なんだよ、今さら協力できないとか言い出すんじゃねえだろうな。いえ、それは構いませんが、一つお願いがあります。秘密の部屋にはおそらく父の
上白悟の手記や研究データも残っているはずです。それも一緒に手に入れてもらえませんか？そこにはきっと父の自殺の真相やエデン症候群にまつわる情報もあるはずですから。なるほど。確かに前回は決定的な情報を見つけることができなかった。秘密の部屋になら、あるいはということか。ああ、そういうことなら構わねえぜ。手間は変わらねえしな。もっともそこにそのデータが本当にあるかどうかはわからねえそうですね。もう一つデータの保管場所に心当たりはあるんですが、エデンの量子的演算処理および制御の要であるバルハラサーバー、エデン初期からのあらゆる履歴を刻むあそこになら確実に。けど。おいおいおい、ちょっと待てよ。バルハラサーバなんてずいぶん物騒な名前を出してくるじゃねえか。あれはレジェンドクラスのハッカーも寄せ付けない世界有数の超高難度セキュリティの塊だぜ。ほう、自信家の君が弱音とは珍しい。痛い目を見た経験でもあるのかうるせえな。とにかくあそこはダメだ。少なくともハッキングでどうこうできる代物じゃない。でもデジモンプログラムを利用したハッキングにはきっと対処しきれない。なんだって？いえ、とにかく秘密の部屋に潜入する時点で綱渡りなんだ。バルハラサーバーにまで行けってんなら話は別だ。俺は手を引く。ここで君に降りられては元も子もない。では今回は秘密の部屋にターゲットを絞るとしよ仕方がないですね。2頭を追う者は1頭も得ず。私はそれで構いません。よっしゃ、そんじゃ作戦開始といこうぜ。
ほらほら。私たちの大勝利。ほら、かかっておいで。みんな、よく頑張ったね。みんな、行くよ。私たちの大勝利。ほら、かかっておいで。ほらほら。行け。私たちの大勝利。ほら、かかっておいで。行け。
みんな行くよ。ほらほら。これを使って。
you